ございます。もうほんまね、自分で言うのもなんなんですけど、はいはいはい、僕ほんまクソ野郎やなって思ってまして。クソ野郎、かせな、うん、お前クソ野郎ちゃうよ。俺相方やから知ってる。お前ええやつや。ほんまに俺もうクソ野郎やな。クソ野郎ちゃうってええやつや、知ってるよ。クソすぎて。うん、ほんま？そう、全然違う違う違う。でも最近な、うん、人のことをバカにしてる時が一番楽しいんですよ。クソ野郎クソ野郎でしたわ。生きてるなと思うんですよ。クソ野郎やん。何やねんその楽しみ方。いや最近で言うと、福山雅治さんが結婚発表した次の日に、会社を休む女性の方っていたんですけど、テレビとかでもやってましたね、マシャロスとか言うてね。そうそう、はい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 、あいつらむっちゃバカやな。何やねん何がやねん。いやだってななんで会社休んでんねん。いや休む、いやそれファンやからね、ショックで休んでんねんやから。いやいや関係ない。何がやねん。何が、福山雅治の結婚とお前は関係ない。関係ない。ぼやかすときめっちゃバカやから関係ないねんか。ほっとったらええやんけ、お前に。新しい iPhone が出たときに徹夜して並んで買うやつぐらいバカ。何やねんお前。何やねん。ニュースとかで見たことない。見たことあるよ。新しい iPhone が出たときに会社休んで何日間も並んで買ってるやつ。いやだからね、 Apple ファンの iPhone ユーザーの人やんか。はい、今年の有給は全部使っちゃいました。それぐらい好きなんですよね。何してんねん。何やねん。いや今年身内死んだらどうすんの。何やねん。そういうこと言うの。葬式出られへんやん。なんとかなるやろ、葬式出るぐらいは。いやなんともなれへんよ。何やねん。だって有給がないもん。iPhone はあるけど。やめとけ。最新の iPhone はあるけど。ほんまに嫌なやつやなお前は。だって葬式に参列もできへんの。何やねん。Apple 前には参列したけど。長時間参列してる。すごいスピードで敵増えてるぞお前。いやだってどうすると思う。何がやねん。何がや。やっぱ iPhone の Siri 機能に効くんかな。何を効くねん。有給がなくても葬式に出れる方法は。効くわけない。効くわけないやろ。テテン。はぁ、帰ってくる。Siri からはぁって帰ってけえへんやろお前。やめろ。バカはお前や。やめろ。なあ。人の歌しか歌ってないストリートミュージシャンぐらいバカ。何個出てくんだよ。何や。見たことない。何がやねん。わざわざ外に出て全力で人の歌歌ってるやつ。いちいち嫌な言い方すなよ。そうやってお前。あの人だって何か伝えたいからこう外で歌ってちゃうんだ。だから外で一生懸命バッと歌ってんねんやん。いやだからそれやったら自分で歌詞書いて自分でメロディーつけてほんで自分のメッセージ届けなあかんやんか。いやだからそういうのもあるけど、恋愛で悩んでる方にこのメッセージを届けます。小袋で桜。なんじゃそれ。ええ加減にせよお前は。おい、それはアンさんのメッセージちゃう。それ小袋ハンからのメッセージ。やめろ。なんでそんなコテコテの関西弁喋ってんねん。お前出身島根やろお前。何やねん。ほんでたまにおんねん。何がや。君の中に何してんねん。何がや。それみんなで盛り上がりましょうって言って歌わそうとしてんねん。それ勝手に人の歌歌っといて、ああそれさらに人に歌わせて、これ小袋からしたら何またかしんねん。そんなとこまで考えてへんねんな。バカやねんそういうやつ。お前やねんバカなんは。タワーマンションの1階に住んでるやつぐらいバカや。やめろやめろお前。何がやねん。タワーマンション言うてんねんから、ああこのタワー部分に住まない。お前が住んでるのこれもうマンションや。ここもカットマンションや。マンションや。今のメリットがないねん。ここは高いだけのただのマンションや。これメリットあれや。お前最上階とか住んでたらお前出かけるとき大変やけど、一回やったらピュッと出れるしやな、うん、下の階に水人住んでへんねんから気使う必要もないやんか、うん、足音とか。それ普通のマンションの一回もないやん。タワーマンションの意味ないねん。タワーマンション、そんなこと言うたらお前2階も3階も変われへんやないか。失礼やろお前。タワーマンションの2階に住んでる人が今見てたらどう思うねん。お前1階住んでるって見てたらどう思うねん。これ住んでらっしゃるお客さんいたら今どう思うねん。謝れよ。なんで俺が謝る。謝れすぎ。お前やねん、おかしいな。ごめんなさい、こいつバカなんですよ。お前やバカは。祭りの当てくじで本気でプレイステーション狙ってるやつぐらいバカなんだ。何だけ出てくんねん。声はどうでした。あ、もしもし本店ですか。あのですね、お客様がウェットスーツご試着になられたんですけども、ピッチピチすぎて全く脱げない状態なんですよ。もう4時間ぐらい経ってるんです。おい、相当しんどそうで。おい、すいません、今日担当させて。
どうもかまいたちです。よろしくお願いします。ちょっと聞いてほしいんですけども、どうしましたか。この間すごい腹立つことありまして、行列ができるねラーメン屋さん並んでたんですよ、はいはいはい。そしたら生まれて初めて自分の目の前に割り込みをされたんですよ。一つ目の前に。一つ目の前に。それなかなか経験しないですよね。今までね、自分の目の前に割り込みってされたことがなくて。僕もないですね。ないよな。なんかちょっと前の方で割り込みしてるなとかは見たことあったんですけど。まあ、人のやつとかはねたまに見かけたりしますけどね。そうそうそう、自分の目の前に割り込みってされたことがなかったんですよ。多分皆さんもないと思いますよね。ないですよね。なんかちょっと後ろの方で割り込みしてるなとかも見たことはあったんですけど。まあそれも人のやつね。人のやつ。はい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 、自分の目の前に割り込みって一回もなかったんですよ。まあそれぐらい珍しいことなんですよね。そうやね。で思い返してみたら、目の前の目の前に割り込みされたこともなかったんですよ。二つ前と、ね。二つ前も、はいはいはい。ってことは自分の目の前に割り込みってやっぱされてないじゃないですか。それぐらい珍しいってことなんですね。そうやね。はいはいはい、で結局考えてみたら、自分の目の前に割り込みされた。いつまで目の前の話してんの、頭おかしいんかお前。いや目の前に割り込みされてめっちゃ腹立って、腹立つよそら。注意はしたんですけどね、思い出してもまだ腹立つんですよ自分の目の前は、まあね、でもそれ注意してもうたから余計腹立つっていうのもない。どういうこと。なんかその割り込んでくるような人たちとね喋るのもなんかイライラするし、もうそういう時はもう無視した方がいいと思うけどね、なんかちょっとええ格好してるやん。いやおかしいやん、自分がそんなん言ったらな、これで腹立ってた俺が器のちっちゃい短気なやつみたいに見えるやんか。そんなん誰も思わへんけど。見えるやつか。初めて見た人そう思うやろ。あの人そんなに勝ってなんねやって。手出してるもんだって。俺の好感度だけ上がって俺の好感度だけ下がるやん。目バキバキに決まってるやないかお前。そのやり方がどうやねん。テレビ出る顔ちゃうってそれ。違うよ。注意するやろ。せえへんって言うてるだけやんか。何にも言えへん。何にも言わへんよ。ほら二人目が割り込んできたらお前どうすんの。二人目ってどういうこと。いや、あの一人目に注意せえへんから あそこ割り込んでええんやつって二人目が目の前に割り込んできたら。でも俺はそういうやつ喋んの嫌やから注意せえへん。何にも言えへん。何にも言いません。ほな、五人目が割り込んだら、ありえんのかなこんなこと。どうすんの。お前一人でも珍しい言ってたのに今五連発できてるで。でも注意せえへんからわーって来る可能性あるやんか。いやさすがにその時は言うよ。なんて。五人目はちょっとって。お注意してるやん。いや違う、それは注意するやろ。5人も入ってきたら。なんやねんその5人目だけ注意すんの。いや5人目だけ注意したんじゃなくて、辻褄が合うてへんや。それやったら1人目で注意せえや。なんで5人目だけ注意するわけ。説明して。意味が分かれへんのよ。そ何してんの今。8発目で何してんのって言ってきてんけど、8発目やった理由なんかないやろ。いや俺ピンとけえへん。ないやろ。そういうことじゃ、辻褄が合ってないでしょ。ほんならもう5人目も注意せえへん、これでええねんな。それ後ろの人からお前が注意されるで。文句言われても俺関係ない。すいません。何ですか。今ここ入りましたけど注意しました。いや注意してないです。いやしてもらわないと後ろすごい迷惑なんで。人に注意しないって決めてるんで。いや決めてるんでとかは知らないんですよ。いやもういいんですよ、もう注意しないんで。いやあなたの前に入ったんだからあなたが注意してください。人に注意するの嫌なんで。嫌なんでとか知らないんで。あなたわざわざ後ろからここまで来て僕に注意するぐらいだったんで自分で注意したらいいじゃないですか。僕人に注意するの嫌なんですよ。だから自分で注意してくださいよ。今俺に注意してないですか。何がですか。それできるんやったらここに言ってほしいんですよ。いやだからそれできるんやったらここに言ってほしいんですよ。いやいや、あなたの前に入ったんだからあなたが注意してください。いやだからこう注意してるのね、ちょっとこう向けたらいいだけなんですよ。注意してください。触るのやめてくださいね。知りませんよ、もうそんなこと。注意できますやんか。嫌なんですよ、揉めるのが。いや、揉めるのが嫌とか。揉めるのが嫌なんですよ。今、すごい揉めてますよ。今、すごい揉めました、ここで。じゃあどうやって注意したりか見せてくださいよ。いや普通でいいんですよ。何なんですか。目の前に割り込まれたら、はいはい、その人の首を後ろからギュッて締めるでしょ。ほなその人が苦しくなってうーってなってストンと落ちますから、そうなったとこをこうですよ。頭おかしいんだよ。どうもありがとうございました。僕昔から心理テスト好きでね。珍しい。珍しい、うん、あそう。いや普通心理テストなんか一回もしたことないですよね。珍しい。みんな一回ぐらいやったことありますよね。あります。あるある。じゃあちょっと今なんか出してみて。一問やってみましょうか、うん、僕問題出しますんで皆さんも頭の中に答え出してみてください。当たるんですか。スキーを滑っていて、斜面を滑り出す前にどんな気持ちになりますか、うん、スキーしてて、ざっくりでいいのでね、なんか一つだけ答え出してみてください。滑り出さへんな、うん、滑り出さへん、うん、なんか滑り出すような人間にはなりたくないって思った。まあまあまあ、いろいろそのね。これで何がわかるの？
これはね、人を騙す時の気持ちと同じですと。まあドキドキするとかね、意外に平気だなとかいろいろあると。じゃあ、うん、あの滑り出すような人間になりたくないってことは、はいはい、人を騙すような人間になりたくないって俺は深層心理で思ってるってこと。まあ置き換えてみるとそうなるんでしょうね。なんかこう当たってるわ。まああの自分の意外な丸裸にされました。されましたってね。まあこういうの楽しいでしょ。もう一問出して。もう一問いく、うん、ああ分かりました。こんな当たるって知らなかったんで。楽しなってきたよな。すっごい当たってんね。一問いきましょう。暗い茂みの中でお地蔵さんを見つけました。その時パッと頭に思い浮かんだ人物は誰ですか。はい、早いね、うん、ファンの方々やな。ああ、うちらのことを応援してくださってるファンの方々が浮かんだ。ああ、うん、なるほどね。これで何が分かるの。頭に思い浮かんだ人物は普段からあなたが一番大切に思っている人ですっていうね。お前問題知っとったやろ。何が平やねんお前。答え方おかしいやん。ちょっとなんで疑われてんの。なんで好き言ってんのに斜面滑れへんねん。帰れよお前そんなやつ。なあ、なんか嫌だなと思ったから。なんで嫌だなって。これ上着て板履いて平坦なとこ歩いて帰るんかお前。なあ、知ってんのに知らんふりするのが一番寒いねん。こういうの知ってたら知ってたって言うから。いや言う、もう一問出して頼む。言えよ女。絶対に言うから。ああ、で今んとこすっごい当たってんねん。触るなほんまに。息の量多いねん。すっごいに対する息の量ちゃうねんそれ。すっごいぐらいでええねん。もう一問出して。ケーキがあります。ろうそくは何本立っていますか。1本、うん、これで何1本であるべきやと思います。他にねこう目移りなんかしたらもう一生1本。それが男の生き様でしょう。これで何が分かるの。ろうそくの数は一度に愛せる異性の数です。知ってたやろお前。ええー、ねんもうそのへえ言うのなあ。ほんまに知らんねん俺。ケーキとろうそくの話してんねん。なんでお前男の生き様の話してんの。リンクするわけないやろこんな2つが。浮かんだのを言っただけやん。浮かんだのちゃうねん。ほんであれやめろお前。これで何が分かるのっていうの。いや普通に聞いてんねんけど。どこが普通やねん。な首すっごい落ちてたで今。これで何が分かるの。そんな落ちてこの辺まで落ちてた。落ちてた。なここまで落ちてた。ここまで落ちてたら歌舞伎役者が何人か集まってカルタ始めてるやろ。何やねんそれ。ああそれ何やろ。それ何やねん。それどういう例え。何してんの勝手に。ここまで落ちてたらトラック運転手が PK してるじゃん。何やねんやめろお前。どういう意味やそれ。だ落ちるわけないや。だってここにあった頭がここまで落ちてたら、うん、お前ええわもう出ろ。ほんまに知らんつってるやん。知らんつってるやんちゃうねん。疑われてもほんまに知らんねんな。いやほんまは知ってる。知ってるやないか。どうもありがとうございました。キングオブコント王者の危ないネタ。うちのクラスのマドンナの吉田さんが最近誰かに机を荒らされてるかもしれないって不安があってたからな。俺が放課後残って見張っとくね。あ誰か来た。あれあいつ隣のクラスの山内やんけ。何してんねん別のクラスまで来て。ええあっ机漁ってる。こいつやったんか吉田さんの机漁ってたん。えおいやめろよやめろよお、ま、あっ気持ち悪い。どっち舐めてんねんこいつ。普通口の副方の舐めへん。普通副方舐めへんっていうのもおかしいけど気持ち悪いこいつ。おいその横何がええねんそれ。横気持ち悪いこいつほんま。ええ加減にせえよほんま。よしこいつ注意したろ。行くぞ行くぞ。よしおい。笛うま笛うますぎてちょっと注意する気ならん。いやあかんかん注意せなあかん。
どういうやつこいつ。おい、まだ漁ってる。まだ、あ、おい、また行く気か。お前やめろよ、やめろよお前。逆やねん。入らへんて、入らへんて、それ丸々は、丸々は入らへんて、それ。どこ舐めてんねんこいつ。気持ち悪いな。ええ加減にせえよ。注意するからな、覚悟しとけよお前。よし、注意するぞ、注意するぞ。よし、おい山。ピアニカうまうまピアニカ。注意しようとすんねんけど、うますぎてこう気がそがれるのよ。おいな、おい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 、こいつお前、おいそれやめろよ、それお前。それ何がええねん、それ何がええの。えらい興奮して、いやその警戒してるけど、今誰か入ってきたら間に合わんやろそれ。一気にバーって脱がれへんやろ。え、どういう状態これ、これな、現実かこれ今起きてること。おいおいお前何してんねんお前。いいやないねん、いいやないわ。何してんのお前、さっきからずっと見てたぞお前。いや、あの違うんだ、違うんだ。じゃあ何がええねんこのピーやられへんねん。違うんだ、あの信じてもらえないかもしれないけど。何やねん。吉田さんの了解は得てます。嘘つけ。いらっしゃいませ。どうぞ。もうめちゃめちゃうまいやん。自分書いてんの。はいはいはい、うまいな。ちょ、俺描いてくれや。あ、似顔絵ですか。うん、似顔絵で。お、似顔絵描いてくれ。今から知り合いが店出すいうからちょっと顔出しに行かなあかんねん、はい、あ、そうそこのお前開店祝いに俺自分の似顔絵持ってったら大爆笑やろ。ちょ、描いてくれ。すみません、すごいなこれ、はい、このクオリティは喜ぶで。はい、すみません。完璧やん、もう。はい、あ、できた、はい、早いな。おい、見して。こんな感じで大丈夫。豚やないか。はい。いや、これ豚やん。え、いや、ええちゃうやん。はい。いや、俺かけ言うてんねん。はい。これ豚やん。はい。それ、何にお前が戸惑ってんの。豚やん、これ。いや、俺かけ言うてんねん。すいません。おすいません、ちゃうやん。な、毎回してんの、それ。すいません。いや、よそでは受けてるか知らんけど、はい、今日時間ないからさ、すいません、早く書いてほしいね。はい、すいません。豚やん、真正面からな。あ、すいません、頼むわ。はい、いや、うまいで、これも、これもうまいけど、俺書いて言うてんねんから。はい、頼むで、ほんまに。いけんの、はい、早いの、見して。はい、こんな感じで。いや、豚やないか。なあ、この辺からの豚やん。なんでお前豚書いてんの。すいません。いや、すいませんじゃなくて、その戸惑ってんのなんやねん。なあ、はい、おい、すいません。何探し出してんの、おい。それ何を探してんの。豚になるなんか原因があんの、なくしたものの中に。すいません。いや、俺かけ言うてんねん、ほんま。はよせえよ。こんな時間かかる思えへんかったからさ。すいません。いいけど、うん、だから豚やないか。違うアングルの豚やん。なんなん、なんでな、かけてるやん他の。すいません、なんで豚がいてんの。すいません。いや、それどういうことな。すいません、こんな感じのやつに、ようそんな感じで来るなお前。お、こんな舐められたことないからさ。すいません。ちょ、お前こっちの話しよう。すいません、やめてください。こっち話しよう。やめてください。こっちか、こっちか、こっち。マジで何したんやしてんねんお前。お前が悪いんやろかおい。
なんで俺がスタンが当てられなあかんねん。スタンが当てられる理由一つもないやろ。おい来いお前、おいそれオケ、スタンがオケ、助けてください、助けてくださいちゃうやろお前。スタンがオケ、これ危ないんだよお前。おい、ほんでお前結婚してんのか、俺どんな嫁がおんねんお前に。すいません、もうええわ、もう俺かけ言うて豚かくやったらもう豚かけな、そういうことか、はい、豚かいてみ、うん、試しに豚かいてみ、それ見せろ、うん、もうこんな時間取る思えへんかったからさ。見して、うん、こんな感じで牛やないか。あ、ちょっとお客様がすいません。どうもかまいたちです、よろしくお願いします。ありがとうございます。まあ、2018年もね、いろいろありましたけれども、いろいろありましたね、でも、まあ、僕がね印象に残ってんのはね、うん、やっぱスポーツ界のパワハラ問題ね、そんなんあった、たくさんあったやんか。え、俺知らんわ。知らんのおかしいよ、こんな商売してんのに。何があったん。なんかね、レスリング界でもいろいろありましたよ。え、堺元強化本部長の。誰それ、知らんの。知らんの、おかしいやんそれ。レスリングどんな人。レスリングの有名な人やんか、結構気迫を前に出すさ、うん、スキンヘッドのサンプラザ中野くん、サンプラザ中野くんじゃの本名が。違う違う違う、パワハラと関係ないから。俺そのレスリング自体知らんから。いや、オリンピック種目やで、レスリング。いや俺も知らんねん、ほんまに。こうほらさ、なんかバック取ったり、うん、こうフォールしたりさ、なんかこう。お前よく俺の前でレスリングできるな。坂井元強化本部長が伊調馨選手に言ったとされる発言なんよ。知ってるやろ。そうなんだ、知らん。え、伊調選手に言ったのそれ。そう、伊調馨選手に言ったんよ。え、そのそもそも、うん、伊調馨さんは選手なんですか。それ私学館大学の谷岡学長が記者会見で言った発言なんよ。結構ちょっと問題になったやつな。そうなんじゃなくて、知らん、ほんまに。なんで知らん、なんで知らんふりしてんの。いや、ほんまに知らんねん。いや、知らんねんやったらそんな発言出えへんやんか。いや、知らんねん。いや、知らんわけないやんか。いや、知らんねん。それ坂井元教科本部長が記者会見の後に女子と焼肉行って、女子がムービー回してるとこで坂井さんって言った時に撮ったポーズやん。で、あの、そこまでは知らんねん、誰も。俺も知らんねん。いや、知らんねんじゃ、知ってる、まあ、たまたまなってるみたいけど、たまたま他にも不祥事あったの。あったよ、ボクシング界とかでも、うん、ほら。何？山根会長や。誰それ？なんでじゃ、あの、迫力のあるさ、うん、サングラスかけた。サンプラザ中野くん。なんでサンプラザ中野が軸？本名が山根？なんでサンプラザを軸で喋ってんの、お前。分かる、誰、何した人なんそれ。だからボクシングの女性金の不適切流用とか、うん、奈良判定のほら。いや、知らんねんな。知らんの、おかしいで、ほんまに。俺奈良の大学行ってたんやで、うん、知らんわ。俺奈良の大学行ってた。その方が知らんって、興味ないから。てか今ちょっと思ってんけど、うん、あの僕ね、あの島根出身で、うん、高校までが島根やったんですよ、うん、で高校卒業してから大学で奈良4年間行って、うん、で大学卒業してから吉本の養成所の NSC っていうのに入るために大阪に行って、で大阪で十何年かな過ごして、で今年の4月から東京に出てきたんですよね。何の話してんの、うん、でそのどの場所にもすごい思い入れがあって、なんか俺の中では全部が地元みたいな感じで、じゃあお前の地元どこやねんって言われたらほんまに接戦で、でも接戦やったら奈良やな。それに反対した場合は舐めとるんかってなって、奈良判定や。それ奈良判定やの、それ。これが、これが奈良判定。知らんとそれ言うてんの。知らん。独自に奈良判定にたどり着いたってこと。お前山根の素質ありやな。いや、ほんまに知らんのよ。お前さっきから知らんって言うてんのツッコミがちょっとずれてるわ。いや、ずれてんのお前やねん。いや、お前伸びひんで、そんなんやったら。なんでお前伸びひんとか言われなあかんの。あなたが伸びないのはコーチのせいだわ。それ体操の選手が通販が女子強化本部長に言われたとされてる発言なんや。じゃなくて。ちょっとお前ずれてんねんけど、そんなお前のことが大事やからこれからも応援するので連絡お待ちしております。それ体操の選手に高須委員長がツイッター上で送ったらええやん。
何してんの、なんで知らんふりしてんの、ほんまに知らんだけで。いや知らんだけでちゃう、知ってる、興味あるやろ。いや興味ないよ、ただ単にそのどんな時でも、うん、そのパワハラとか暴力は振るったらあかんし、うん、スポーツ界の海が全部出て、うん、スポーツ界がますます発展したらいいなって思ってるだけ。まあ知らんふりしてる理由は分からんけど、いいこと言うてますわ。だからみんなで目光らしながらね、これからスポーツ界とかもねこうやっていったらいい。ああ日大タックルすな、マイク危な、もうええわ。どうも、かまいたちです。よろしく。いらっしゃいませ。いらっしゃいませ。ウィーン。いらっしゃいませ。あの、よかったら合わせてみてくださいね。はい、はい。この辺があの最近入ったやつなんで。あ、そうなんすか。はい、へえ。あの、よかったら在庫もありますんで、はい、はい、サイズも全部ありますんで言ってください。わかりました、はい、ありがとうございます。いらっしゃいませ、いらっしゃいませ。これええな。あ、それもね、最近入ったやつなんですよ。あ、そうなんですか。はい、これいいっすね。いいですか。あの、それの色違い、僕が着てるやつなんですけど。あ、ほんまや。はい、あ、ほんまっすね。白もいいんですけど、はいはい、こっちもなかなか攻めた感じで、いいっすね、はい、人気があるんですよ。結構攻めてますね、それ。はい、こっち攻めてるんですよ。へえ、よかったらもうあるんで言ってください、ね。あ、はい、お兄さんのやつの方がええな。でもこうやって、いや、いいでしょ、はい、もう白もいいんですけどね、やっぱ攻めた色も着ないと。いいっすね、はい、お兄さん攻めそうな感じしますもんね。ありがとうございます。すげえな。よかったら言ってくださいね。これちなみにサイズ何もなんですか、これ。あ、あの、引っ張られるとちょっとこの辺伸びちゃって、T シャツこの辺が命なんで。あ、そうです。あの、すいません。へ、よかった、ありますんで在庫の。あ、ほんまですか。はい、言ってください、はい、これでも僕着るんやったらもうちょっと丈長い方がいいですか。あ、ちょっと、あの、僕これでぴったりなんで、 あんまり伸びるとあのワンピースみたいになっちゃう。T シャツなんで。へ、はい、ちょっと一回だけあの着させてもらっていいですか、はい、あ、ちょっと待ってください。着させてとかはあのジャケットのノリなんで、T シャツであんまり脱いで着させてみたいなないんで。あ、ほんまですか、はい、いやでも絶対そっちの色の方がいいな。いいでしょこれ。ちょっと一回ほんま着させてください、これ。いや、ちょっとやーべーって、やーべーってよ。在庫ありますから、ちょっと在庫取ってきます。やーべーって、やーべーって。お客様がウェットスーツご試着になられたんですけども、あの、ピッチピチすぎて全く脱げない状態なんですよ。もう4時間ぐらい経ってるんです。おい、相当しんどそうで。おい、あ、ちょっとお客様が、すいません、すいません。俺試着する前言ったよな、はい、普段の洋服 L やから、はい、L サイズの持ってきてって。はい、お前持ってきたこれサイズ何？ XS です。なんで？すいません。もうわざとや。いや、わざとじゃないんです。いや、きついな、表に着てる時。はい、でもウェットスーツってきついんですよって言うから、はい、いや、そうなんかなってなるやん。僕もその L サイズ持ってきたと思ってたんですけども、あの、バックヤードでどうやら間違って XS を持ってたみたいで。いや、わかるやん。いや、そう、 L と XS やで。はい、それ L と M 間違えたんやったらわかるけど、はい、 XS やで。はい、2個いってんの。はい、すいません。めちゃめちゃきついで。そうですよね。もう各所の鬱血がすごいねん。すいません。ここなんか、はい、食い込みすぎて皮膚との段差ないやろ、お前。見える、これ隙間。見えないです。そやろ。はい、すいません。で、何このポーズ、スパイダーマンみたいになってる。お前も笑うなよ。お前のせいでこうなってんねんで。すいません。4時間もこんなこと。これもう一回強引に行かせてください。ちょ、どういうこと、強引に。何何、強引にちょっと、やめ、強引。先がないやろ、こう脱げるか。こんなとこな、こうにプープー、これ。いや、だから何してんねん、こんな腕一緒に。腕の先がないやろって、こう抜けるか。止まるって、それどういうイメージでやってる。脱がそうと、俺脱ぎたいねんで、はい、見た目のウェットスーツの部分減らしたいんちゃうで。なあ、こういう場所が余計うっ血すんねん。すいません、戻せ。すいません。もうお前こうなるタイプの店員やな。一番使えへんで、そういうやつ。すいません。ちょっともう
首からのもう一回だけやってみよう。いやこれでもお客さんもさっき苦しいっておっしゃったんで我慢するから。いやちょっとやっぱりきついと思うんですよ、ね、このままだと脱げへんと思うから一回行ってみて。いやでも難しいと思うんですよ、思いっきり。相当きつかったんで。大丈夫、いややった感じで僕の感じなんで。どこで慎重になってんねん。さっきこんなしてたよお前。もういいか思いっきり。ちょっと行きますね。感動つけて思いっきり行ってみて。いやちょっとちょっとやっぱやめよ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 、ここでやめるの。ここが一番苦しいね。すいません。もういいか。感動つけていけ。なんでこうなってんだよ。もういい、自分でやるからもう。僕の責任なんだ。視野の狭い手。人によっては死んでるぞ。ちょっとすいません。大丈夫だから。ちょっと待って。おい、ちょっと一旦思い出せ。一旦思い出せ。何ですか。俺客やぞ。今他の客来たらどう思うこれ。おい、ちょっと。お前待って。膝の皿割れる。おい。痛さと脱げ具合が割れでやってないね。すいません、諦めましょう。どこで諦めてんねん。おいです、よろしくお願いいたします。ありがとうございます。したらざっと説明して本番の方行きます。お願いします。はい、おはようございます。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 今回初めて監督務めさせていただきます山内です。あ、よろしくお願いします。濱家です。お願いします。お願いします。はい、ちょっと初めてなもんで、はいはい、至らぬ点あるかもしれないですが、ちょっと多めに見てやってください。あ、全然大丈夫ですよ。すみません、お願いします。はいはい、お願いします。一応台本の方は、あ、もう全部読んで覚えましたんで。あ、本当ですか。大丈夫です。じゃあざっと説明だけ一応させていただきます。まあ大丈夫ですけどね。一応ざっとね、はい、していただきます。まずですね、はい、彼女の誕生日の日に家で待ってるシーンがありまして、はいはいはい、で彼女のために買ってあげたこのプレゼントですね。そうですね、このプレゼントを持って、はいはい、ちょっとにんまりするシーンがありまして、はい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 、まあこういう感じですよ。こういう感じで。こういうシーンがありまして、はいはい、でですね、そのにんまりした後若干テンションが上がって変な鼻歌をちょっと口ずさんじゃうシーンがありまして、はいはい、まあこういう感じですね。まあ変かどうかはその人それぞれなんでお任せでいいんですけども、はいはい、いやまあでも台本読んでるからやってもらうんで、もうずっと説明だけさせていただきます。ありましてで大丈夫なんですけど、でその後にですね、はい、こちらの彼女のために買ったワインがですね、はいはいはい、ちゃんとした味かどうかをちょっと確かめるシーンがありまして、はいはいはい、まあ、こういう感じでほんまに入れんでも大丈夫ですよ。入れていただいてですね。いやいやいや、ちょで、これ飲んでいただいて、ちょっと味見するシーンがありましてで、こういう感じですね。ほんま実際にやらんでも、え、ちょっと、仕事中ですよね、ほんで。大丈夫ですか、お酒とか飲んで。ちょっとお酒弱いんですよ。いやほんならやめといて。ありましてで、ね、またさらに変えんとあかんし。こういうシーンがありまして、その後ちょっと遅いなと、彼女遅いなと思って、はいはいはい、ちょっと彼女に電話するシーンがありまして。いや、わかりますけど、はい、でちょっとまだ女優さん来られてないんで、僕の彼女に電話しますね。え、なんでなんでなんで。いえ、ちょっと、あ、もしもし、お前何してんの。え、これほんまに繋がってるんすか。あ、ほんまに繋がってるんで。なんでそんなことすんの。おい、俺待ってんだよ。ええ、お前何の話ってどういうことだよ。そりゃそうなるでしょ。いや知らんねんもん、だってお前誕生日だろ。お前今日誕生日じゃねえかよ。いえ、俺ずっと待ってんだよ。誕生日ちゃうでしょ。あ、誕生日じゃないんだよ。いや、なんでよお前。なんでそんなことすんの。おい、いや大丈夫。いや何の話、もういいよ、お前のことなんか知らねえよ。で、これ聞いていただきたい。関係大丈夫ですか、彼女と。でもここで結構怒りが溜まって携帯をもう折ってしまうシーンがあります。いや、ありますけど、あかん、ありましてで、ありましてありましてでいいのに。まあこういうシーンがありまして、メモリーとかさあ、大丈夫です、なんとかしますんで。え、どうにもならんやろ。もうすっごい腹が立ってきて、もう暴れ回るシーンがありまして。いや、わかりますけど、まず彼女に買ってあげたこの200万のネックレスを。いや、わかるんですけど、これ引きちぎるシーンがございまして。引きちぎらんでいいです。あ、ちょっとこういうシーンがありまして、音響さん大丈夫ですか、すみません。
こういうシーンがありまして、その後もう全部家具に八つ当たりするシーンがありました。時間も費用も、こういう感じですよね。時間も費用、ちょっと怖い。ありますよ、ちょっといや、時間と費用が2倍かかる、時間と費用が2倍かかります。おおおお、ちょっといや、そんな張り切って潰さんでもね、それそれ何それ今のでこういうシーンがありまして、いやこれ大丈夫、費用2倍かかりますやんか、これ大丈夫です。でその後にですね、あの彼女に買ってあげた誕生日ケーキをもう腹が立って一人でも全部焼け食いするシーンがありまして、いや、ありましてでいいんすよ。まあこういう感じですね。いやありましてで、いやこれもね、まあ家具とかもそうやけど、これもまた新たにケーキ1個用意せんとダメじゃないですか。いや、ケーキもう一個用意せなダメでしょって、これなんで無視してんの、なんで、いや、ありましてで大丈夫なんですけど、この人より偉い人おらへんの？ちょ大丈夫？怖いねんけど、この人、この人より偉い人？いっつもこうなん？なんでみんな何も言わへんの？監督のことじって見てる、黙って。きついでしょ？いや、ありましてでいいんすよ。時間と費用が2倍かかるから、時間と費用が2倍かかるから、なんで何も言わへんのこの人。すいません、ちょっと時間をしてます。いや、お前のせいやね、お前のせいや。これ何の時間？俳優が監督がケーキ食べるのを黙って見る時間って何？きついでしょ？え？心臓入ってましたよ。危ないな、一回やっといてよかったな。一回やったから入ったんすよ。もともと入ってたんやったら一回やってよかったな、なんすけど、一回やったから、やったからそれがパッと飛んで入ったんすよ。ねえ、食べ出したら全然話聞いてくれへん。きついでしょ。何の時間これ。いや、きついでしょ。いや、ありましてでいいんですよ。いや、座って待っとってくださいじゃないですよ。いちごから先食うていこうって決めたんじゃないんですよ、それも。先これから片付けていこうみたいな、フードファイターみたいな考え方いらないんですよ。僕ワンホール一人で食べてる人初めて見ましたけど。
涙ぐんでるじゃないですか。で、こういうシーンがありまして、あのここまで分かりますか？分かるわ。ありましてでいいですよ。だからでこの後にあの骨を折るシーンがあります。まあ、これだけ。いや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 、あかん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 、離せや、離せや、離せや。何ですか？あのですね、入り口やったり道知らんかったり、1万円のお釣りないですとかいうタクシー多いからな。大丈夫かな。やばそうやな。大丈夫かな。まあでも時間ないしええか。すいません、すいません。大丈夫ですか？はい、大丈夫ですよ。すいません。はい、よいしょ。はい、ご乗車ありがとうございます。ドライバーの山内です。なんか丁寧な人やな。今日はどちらまで？あ、ね、難波のあの千日前の方までとりあえず行ってもらっていいですか？はい、わかりました。じゃあ出発します。はい、さっきちょっとナビ見たんですけど、はい、あの長堀混んでたんで、はい、もうこのまま何わせじまっすぐ行って、はい、あの大野記念病院のとこ曲がっちゃいますね。はい、詳しいっすね。そっちの方が今早いと思います。ちゃんとしたドライバーさん、よかった。あ、どうも。あ、僕ちょっと今1万円札しかないんですけど大丈夫ですか？あ、大丈夫ですよ。そうですか。今日1000円札5000枚持ってきてるんで。500万持ち歩いてるんですか？大丈夫ですか？全然問題ないですよ、釣りの方は。あ、そうですか。なんか最近ちょっと道知らんかったりね、うん、はいはいはい、なんかお釣りないとか言う人が多くて、あ、なんかいい運転手さんでよかったですわ。ほんとそういう運転手多いですよ ね。もうほんとすいませんでした。いやいや、別に運転手さんが悪いわけじゃないんで。いやいや、もうそういう運転手がいるからね、やっぱ我々みたいなの、はい、他のドライバーにもね、はい、あのお前もお釣り持ってないんちゃうかみたいな言われるんですよ、うんうん。やっぱりもう接客業ですから、そういうとこはね、うん、しっかりやっとかないと。結構長いことやってあるんですか？もう結構やってるんですよ。何年ぐらいやってあるんですか？もう20年経つんじゃないですか。はい、結構やってますよ。すごいっすね。なんで？なんで？ああ、ちょっとこっちも混んできたんで、一回ちょっとあの堀江公園のとこちょっと曲がって、もう一回ちょっと出ていいですか、なにわ筋の方に。はいはい、じゃあそっちの方で行かせてもらいますね。これ以外完璧やねんけどな。なんでなんですか、これさっきからやってるけど。うんこ出てません？うんこ出てませんか？ちょ、やめてもらえます？すごい屁出てますよ。ドライバーさん、ドライバーさん、ドライバーさん、あの道も知ってるし、お釣りも洋さん持ってるし、対応も完璧なんですけど、すごい屁出てるんですよ。ドライバーさん、ドライバーさん、すごいんです今。ドライバーさん、ちょっと、あ、ちょっと運転中なんで、お客さん、運転中とかじゃない、お客さんちょっと危ない、いや、こんなんある？改造してるの、ここ。ドライバーさん、ドライバーさん、全部あかへんわ。ドライバーさん、すごいね。ドライバーさん、ドライバーさん、ここには申し訳ないけど、ちょっと無理言うて断ろうか。すいません、失礼します。あ、はいはい。あ、
すいません。面接の。面接の山内です。あ、そう。ごめんね、ちょっとね。よろしくお願いします。ありがとう、ありがとう。あ、なるほど、山内くんね。はい。あ、土日祝無理？そうです、できれば。ごめん、今ちょっと土日祝のみ撮ってんねん。はい、あ、土日祝のみですか？そうそうそう。だからちょっと会わへんから、もう多分無理やね、これ土日祝。あ、大丈夫です。入ります。え？あ、土日祝入ります。土日祝のみやで。はい、大丈夫です。土日祝だけ入れませんって書いてるけど、それでも大丈夫？大丈夫です。大丈夫？はい、もうそっちで行かせていただきます。で、時給がね、はい、断らんと。900円ってなってたと思うんだけど、はい、900円で、はい。ちょっといろいろあって、はい、700円か。そうなんですか。うん。大丈夫です。大丈夫。はい。はい、気持ちを探せるんだ。そうですね。はい。うち研修期間だけちょっとその時給もまた下がって。はい。だから、25か。25?250円。え、研修期間250円ですか？そう。だからもう、また来てくれたらいいんで、募集かけてる時にね。いや、大丈夫です。それで。時給250円で大丈夫？研修期間だけですよ。研修期間だけやねんけど、はい、それが3年あるから。3年ですか？うん。250円が。250円がさ。大丈夫です。大丈夫？はい。あ、そう。で、ちょっと交通費がね、はい、ちょっとあれなんよ。あ、出ない。出してもらうことなんのよ。出す。うん。え、出すっていうのは？みんなの分。お、僕が払う。これは無理やろ。笑ってるやん。大丈夫です。大丈夫。大丈夫です。大丈夫。はい。大丈夫。ああ、ごめんね、ごめんね。はいはい。します。ありがとうございます。僕だけかもしれないんですけどね。何ですか？もしタイムマシンがあったとしてね、うん、過去に戻って何か一つだけやり直せるとしたら何かなとか考えるんですね。それは俺も考えたことあるわ。あ、考えたことある、うん、あ、そう。みんな一回は考えたことあるんちゃいます？まあ一回ぐらいはあるかもしれませんね。二、三回考えてるって人もいるんじゃないですか？まあ二、三回あるかも、うん、ね。もっと考えてるよ。広げすぎ。広げすぎ。何をするつもり今から？絶対みんな考えたことあるから。まああるかな。ほんで一つだけやったらあれにしようって俺は決めてんのあるし。あ、決めてんのがあるの、うん、じゃあ過去に戻ってやり直せるとしたら何がしたいの？ポイントカード作りますね。え？コンビニのね。ポイントカード作る？うん。何なんそれ。僕ね、一番最初にポイントカード作りますかって聞かれた時、なんかなんとなく断ってもうて、で、そっから毎回作りますかって聞かれるんですけど、はいはいはい、今作ったら今までのポイントなんか損した気持ちになるから、まあ、なんとなくわかるけど、なんか変な意地張っちゃって結局作れてないんですよ。だから最初に作りますかって聞かれたあの日に戻ってね。はい、作ります。しょうもなすぎるやろお前。もったいないわそれは。ポイントがやろ、うん、だから戻って。違う。誰がポイントの話してんねんな。一個しかやり直されへんのに、それに使うのはもったいないやんか。ほな、お前何すんの？僕はね、学生時代に好きやった子に告白できなかったから告白してみたいんですよね。そっちの方がもったいないですよね。いや、僕ら気持ちわかるでしょ。だってな、うん、そんなんたまーに思うぐらいちゃうの。まあ、それは何年間に一回ぐらいですよ。そうやろ、うん、僕のポイントカード作ってたらな、レジに行くたびに思ってた。一緒にされたら。わかるけど、ポイントカードなんか今から作れるやんか。いや、おかしい。何が？俺もう十何年ポイントカードいりません言うてんねん。今日作ります言うたら店員どう思う？何も思うか。覚えてるかお前のことなんか。だって店員からしたら、お客さんがお弁当2つ持ってきて、こっちチンしてこっち捨てといてください言うてるようなもんや。今分かりにくく説明したから。なんでそんなことさ。普通分かりやすく説明する。珍しいことすんなお前。わけだから、タイムマシンの使い方もったいないの、お前やってね。え、全然共感入ってへんやろ。お前がずれてんねん。やっぱりM1 史上最悪の客です。そんなことない。ずれた。お前やずれてんの。いや、だってね、それ告白に成功したらいいですよ。でも今失敗した時のことで考えてます。失敗した時、過去に戻って失敗したらこいつ何残ります？僕ポイントカード残りますよ。こいつ何残ります？違う違う、何残ります？話が別に何残ります？強いんじゃない。強い
ねん当たりがお客さんに。失敗したらもったいないでしょ。いや失敗したらもったいないですけど、当時の感触で言えば告白さえしてたら確実に成功してたんですよ。確実なんか分かれへん。いや告白してみな分かる。さあ嘘ついてるやんか。学生時代ね、嘘じゃない。どうかこいつのマイナンバーがネットにさらされますよ。祈るなそんなこと。大変なことな。神様に祈るなそんなこと。から何から普通十字架やねんそれ。三角ってどこの宗教やそれの宗教なんやその宗教は。確実に成功するわけないから。なんでそこまで言えんねんほんなら。確実に成功するやつはな、お前当時告白してたやろ。何が確実じゃないから告白してないんちゃうの。いや違う、そう思いません。違う違う、これはうなずいてる人いるよ。ほら違う違う、お前言いたいとこ疲れて思ってる。全然平気全然平気。じゃあなんで告白しなかったの。確実やん。いろいろありますやん。いろいろとかじゃなくて失敗する可能性があるから結局ビビって告白してない、うん、お前はそういう喋らせてくれへん俺に。だからそんな一か八かのことにタイムマシン使うのがもったいないって言うじゃん。確実じゃないことに変えましょうか。そんなやったらお前も一緒やないか。何がやねん。過去に戻ったからって確実にポイントカード作れるとは限らへんやないか。確実に作れるやろ。向こうが作りますから言うてんねんか。いやおかしいよ。作りますか作ります。いやダメですよ。これ何やねん。ポイントカードは確実に作れます。今は間違えましたけど、私もっとやればな。告白なんかしたら未来が変わって今出会ってる人と出会わない可能性がある。そんなこと言ったらお前だってポイントカード作った影響で出会わなくなる人おるかも分かるやないか。おらんやろそんなやつ。誰やねん俺がポイントカード作って出会わなくなる。そんなすんなお前。さっき反論ずれすんねん。お前がずれてんねん。もしポイントカードを作ってたのかな、ありえん話を。もしもしもしお客さんの前でもしの話なんかすんな。お前がもし買い物しやったらいいんだろ。だから俺喋って話しやったらポイントカード誰だよ。買い物しまくってポイントカード作ってたであろう。お前に追いついたらええやないか。いつも買い物するからさ。いやそうだよ。いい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 。でも最近なんかため。
どうも、かまいたちと言います。よろしくお願いします、ね。お願いします。ありがとうございます。頑張っていきましょう。学校とか職場でね、はいはいはい、お腹が痛くなって、で、トイレに行って、うん、あの個室に入ろうとした時に、はい、誰かがトイレに入ってきても、はあ、その人が誰かどうかいちいちこう確認なんかせずに、はあ、そのままもうこっちは個室に入るじゃないですか。知り合いかもしれへんけど。はあ、でも、その向こうからしたら、はあ、トイレに入ってきた進行方向にこっちがいたわけやから、向こうはこっちが誰か認識できた可能性って非常に高いんですよ、うん、でね、その人が自分の入った個室の隣の個室に入ってきて、でそこでお互いにへをしたら、向こうはあ隣であいつがへしたってわかるけど、こっちは隣で誰がへしたかわからないじゃないですか。この状況ってね、フェアじゃないよ、ね、何の話してんの、ね、おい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 、何の話やねん、わけのわからん、分かれへん、分かれへん。じゃあこう考えてみて、何、隣に入った人がへをしても、うん、こっちは誰かわからないのに、うん、こっちがへをしたら隣の人にはわかる、うん、これってフェアじゃないよね。さっきとなんか変わった、なんか変えた言い方、噛み砕きそうで噛み砕かなかったよね。分かれへん、いや分かれない、それへを聞かれるのが恥ずかしいってこと。なんでやねん、ボケてへんもうやめろ、そんな変なこと言うな、もうやめさせてもらおう、ほんまに分かれへんのよ、その恥ずかしいとかじゃなくてフェアじゃないでしょっつってんの。いや、よう分かれへんけど、ほんならもう誰か入ってきたな思ったら、お前個室入る途中やったとしてもパッと顔見ろよ、かってで顔見たらお互いもうフェアな状態やろ、それで。それ全然フェアちゃうやん。フェアやん、お前で言うところの。いや、だって俺が本来取るはずじゃない行動を取ってるもん。いや、そう、俺トイレ入るときにこんなんせえへん。したからって、でも相手何も思いませんよ、そんなこと。こっちだけ行動変えるのはずるいって。いや、思わへんで、分かりやすく言うと、じゃんけんで2回出してるようなもんやん。うん、分かれへんけど。めっちゃやってみて。はい、じゃんけん、ほい、ほい。負けてるやん。チャンスが2倍あったらあかんの。土台は揃えて、だから入ってからよ。入ってからやったら入ってきたな思ったら、お前ちょっと我慢して、隣の人が全部終わって出ていくまで待って、出ていったなと思ったら、お前気兼ねなしに全部やったらええやん、ほんなら。なんで俺が隣の塀待たんのか。お前が言うねんかしゃあないな。なんやねん、閉幕時間って。知らんて、お前。でも待ってみたら楽しいんかな。楽しいわけないやろ。でもやってみないと分かんないか。いじゃあ俺一回閉幕たなあかんってこと。お前メンタル見かれてんのか、おい。おい。閉じゃないのよ。な、嘘泣きでした。やったら、引っかかってんじゃん。強烈に思わない。何してんねん、お前。ほんまに俺の相方か、お前。強烈に思うねん、何してんねん、やめろ、お前。全然フェアな提案できてないやん。いや、分かる、ほんなら音出さんとやるやん、それしかないやん。できるか、そんなこと。限りなく音出さずにやったらやん。もう必ず出る音って書いてええやん。違うわ。音は出んねん。どんな感じ頭に思い浮かんでんねん、それ。絶対出ない。いや、だから出ない、限りなく出なくて。どうやんの、じゃあ。だから、ケツがこうなってたら、ブッてなんねやろ。だから、こうなってるケツをこっち便座で持ち上げて、こっちも便座で持ち上げて、ここをフラットにして、はぁー。それしかないわ、お前が言うてんの。変身。だから、音の出ない変なやり方や。誰がわかんねん。ある程度わかるから笑ってないよ、お客さんも今。今音出てたやん、出てた、今説明やからはって分かりやすくしたけど、ほんまやったら開けて開けたら、いや出てるねん、それ全然フェアじゃないねん。なんで恥ずかしくもないのに、なんで第一フェアにしたいねん、それ。いや、ほんまは平気かれるんが恥ずかしい、キャッ、気持ち悪いねん。萌えはどうもありがとうございました。どうも、かまいたちです。よろしくお願いいたします。はい、ね、あの最近僕一人暮らし始めたんですよね。あ、そうね、今からホームルームを始めるが、その前にみんなに残念なお知らせがある。斉藤の給食費がなくなった。え、まあ、斉藤の不注意でどこかに落としただけかもしれないが、この中の誰かが盗んでしまった、そういう可能性もある。本当にないのか、斉藤先生。犯人探しをするつもりもないし、この事件を表沙汰にする気もない。だからみんな正直に答えてほしい。全員顔伏せろ。そんなやついないよな。俺らみんな友達だよな。もしこの中に斉藤の給食費を盗んだ奴がいるなら、正直に手を挙げろ。よし、みんな、よし、みんな顔を挙げろ。先生いたんですか。え、うちのクラスに斉藤の給食費取った奴がいたんですか。いたんなら名前言ってください。斉藤がかわいそすぎます。いや、犯人探しを
するつもりはないんだ先生。そしてもう一つ、昨日職員室の窓ガラスが割られていた。え？先生たちに腹の立つことがあるかもしれない。だがこんなことはやってはいけないことだ。おい、いんのかよ、うちのクラスにヤンキー気取りのクソ野郎がいんのかよ。山内先生、警察呼んでください。犯人探しをするつもりはないんだ。窓ガラスについた指紋とか調べれば犯人がわかるはずで。山内、犯人探しをするつもりはないんだ、顔せろ。先生のその優しさがクラスの輪壊してますよ。もしこの中に窓ガラスを割ったやつがいるならしょ、よし、みんな顔開けろ。先生いたんですか、うちのクラスにヤンキー気取りのクソ野郎がいたんですか。いたんなら名前言ってください。そいつのせいでみんながみんなを信じられなくなります。そして最後に、先生、吉田のブルマが盗まれた。え？思春期のみんななら興味があることかもしれないが、吉田の気持ちを考えろ。おい、どういうつもりなんだよ。吉田のブルマなんか盗んでどうすんだ。山内、かぶる派か白派か。山内、かぶる派か白派か。どうせかぶる派なんだろうな、そんな変態野郎はよ。やめろ山内。先生、俺このクラスもう無理です。顔伏せろ。俺の好きなクラスどこ行っちまったんだよ。顔伏せろ山内。この中でブルマを盗んだ奴がいる。白派やん。よし、みんな顔上げろ。先生いたんですか。以上でホームルームを終了する。先生、山内、この後職員室に来るように。はい、もちろんです。さあ、ということで見ていただきました、はい、うん、これがなんか一番最初にこうなんか、あ、かまいたちのコントって面白いねって言ってもらい始めぐらいじゃない。いや、ほんまそうちゃうかな。荒引き団で、荒引き団でやったのが初めてです。一番最初やと思う。だ、 ABC 撮った時って荒引き団より後？全然後。あ、そうなんだ、うん、これはなんか一番初期のコントというか、うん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 、で、一番もう原案というか、はい、はモリシーがこれ考えたんですよ。うん、モリシーが、うん、あの打ち合わせ、ね、なんかネタどういうのしようかなって俺が考えてる時に、うん、山内さんが全部犯人のどうですかって言って、うんうん、いやそれめっちゃおもろいやんと思って、で全部俺が犯人っていうコントを考えたんですよ。いや俺だから一番最初はこのネタ山内が紙で持ってきた時に全然面白さ分からへんかった、うん、な、何これっていう、うん、え、だから山内が言い出して山内が犯人、これおもろいんかこれみたいな感じで舞台でやったらめっちゃウケたから、うん、あ、そうなんやと思って、あ、全然分かってなかった最初。でもこれ何やろ、教科書的なコントやなと俺は思いますけどね、うんうん、お笑いの、まあね、自分で言ってお前が犯人かいみたいな、うん、でこれ意外に知られてないんですけど、うん、このネタでなんか一回 ABC お笑いグランプリっていう大会勝った後に、うん、せっかくなんでっていう記念で、うん、アジャコングさんとこのコント一緒にしたんですよ ね、あのアジャのブルマが盗まれた。そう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 、でアジャさんに劇場来てもらって、そう、わざわざ大阪まで来てもらっ て、一緒にコントして、なんかやや受けだったよね。なんかもっとドカーンなるかと思ったら、いや俺らが本当シークレットのコントゲストとして来ていただいたから、うんうん、名店した時にへーっていう、うん、アジャコングさんが来てくれたんやっていう驚きが収まらんままネタ終わっちゃったんかな。アジャのブルマなんか盗んでどうすんだよっつって、そんなに笑いを気づく、申し訳なかった。申し訳なかったな。でも本当優しい人で ね、快諾してくれて、ほんでもう当時俺らね、うん、自分らでお金出せんのこれぐらいやってなって、はい、すごい多分安かったっすよね、うん、やのに快く来ていただいたっていう、格安で来て、うん、でコントも練習も付き合ってくれて、そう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 、あれ映像残ってないんかな、アジャさんの。
残ってないっていうのがまず問題じゃない。問題よな。あんな記念の。そうよ。ほんで二人ともメイク覚えてないっていう。ダメですよ。ほんまや、メイク全然覚えてなかった。うん、いやでも記念やな。これはだからいろんなとこでみんなにやってほしいですね。TikTokとかで流行んないのかなこれ。これなんかこうコミカルな。しっかり見せなあかんコントやから。しっかり見せなあかん。俺らのコントってそんなんばっかりやん。端的にパンパンというのないのよ。ないのか。うん、まあでも思い出の。あのあれ何？はい。もちろんですってやつ。どう以上でホームルームを終了する。先生。山内、この後職員室に来るように。はい、もちろんです。そう、だからキングオブコントでホームルームのコントしたときに、うん、なんかもう優勝とにかくしたいっていうので、結構最後の辺さ、畳み込みギリギリでいじったやんか、うん、ネタを。やっぱこのネタの良さってもうシンプルにもう繰り返しの方がいいで、スパンと終わる方がいいから。そうそう。でスパンと終わるの何かなと思ったらもう最後職員室呼ばれた時にはい、はい、もちろんです、そらこんなことしてるんですか、こんなことしてるんですから呼ばれなかったら逆にどうしようかなと思いましたぐらいのが含まれた、はい、もちろんです、ね、はい、もちろんです、そらもう全然今からでいや、お前が先導すんのおかしい、今からでもいいですけど、なんでお前主導で職員室行くねんそんぐらいの気持ちでやりましたね。おもろいな。いや、これもだから俺覚えてるの、粗引き団でやったの、うん、俺この閉鎖された空間でシーンとなったところでネタ撮影っていうのが一番苦手やねん、うんうん、これも俺らほんまあの時当時大阪から来たわけのわからんやつらが、うん、もう俺が笑って笑って山内の顔で、うん、でも撮影進まへんみたいな、うん、深夜な、ある深夜3時か4時ですよ。粗引きなんて1日スタジオ借りてもう全員の撮っていくから、そうそう、俺らの撮り順が3時、夜中の深夜3時ぐらいで、スタッフの人ももう朝から撮ってるからヘロヘロの中で濱家がって笑ってすいません、もう一回お願いします。いや、ほんまあの空気耐えられへんかった、マジで。チャンネル登録お願いします。絶対怒ってると思う。怒ってたで、ね、怒ってたもんほんまに。そう、怒ってたやろなじゃなくて怒ってたやんなんだよみたいな、うん、怒ってましたね、うん、バルテマやろ、気をつけないと顔、うん、さあ、ということでホームルームのネタでした。ありがとうございました、はい。僕あの心理テストが好きでね。珍しい珍しいですか、うん、あ、そう。いや、普通心理テストなんか一回もしたことないですよね、うん、珍しい。え、ないないない。お前の方が珍しいって。それいや、あります、一回ぐらいありますよね。いや、あんな当たるんですか、なんか自分の意外な一面が分かって楽しいですよね。え、じゃあちょっと今なんか出してみて。一問やってみましょうか、うん、僕問題出しますんで皆さんも頭の中で答え出してみてください。当たります。スキーを滑っていて、うん、斜面を滑り出す前にどんな気持ちになりますか。スキーしてて、ざっくりでいいのでね、なんか頭の中に答え出してみてください。まあ、はいはいはい、いいね、早いね、はい。まあ、直感大事ですからね。いいですか、皆さんも大丈夫ですか。じゃあ答え合わせしましょう、斜面を滑る前どんな気持ちになりますか。滑り出さへんな、うん、ん滑り出さへん、うん、斜面を。なんか滑り出すような人間にはなりたくないって思った。おー、まあいろいろありますからね、答えは、ね、これで何が分かるの。これはね、うん、人を騙そうとする時の気持ちと同じですと。まあ、ドキドキするとかね、意外に平気だなとか。じゃあ、うんうん、滑り出すような人間になりたくないってことは、うん、人を騙すような人間になりたくないって俺は深層心理で思ってるってこと。まあ置き換えてみるとそうなるかもしれませんね、まあ、当たってるわ。まあなんかあの自分のなんか丸裸にされて、まあ、楽しいですよね、こういう心理テストって。いいでしょ、もう一問出して。まだ行く、あ、こんな当たるって知らなかったんで。もう一問行きましょうね。どんしゃやねんけど。暗い茂みの中でお地蔵さんを見つけました。その時頭に思い浮かんだ人物は誰ですか。はい、早いね、うん、誰が思い浮かんだ。ファンの方々やな。あ、ファンの方々、うん、あのうちらのことを応援してくださってるファンの方々が浮かんだ。なるほどね、うんうん、これで何が分かるの。頭に思い浮かんだ人物は普段あなたが一番大切に思ってる人ですっていうね、お前問題知っとったやろ何が平じゃ白々しい。いや、知らん知らん知らん、知らんわけね、答え方おかしいやん。
何が？なんでスキー場行ってお前スキーウェア着て板履いて歩いて帰んねん。斜面滑れよ。いやなんか嫌だなって思ったから。違うよ、道端でお地蔵さん見っけてな、いろんな人の顔浮かんだら怖ない？なんか呪いの地蔵みたいな感じせえへん？じゃ知ってんのに知らんふりするの寒いから。いやほんまに知らんねん。あれやめろお前、これで何がわかるの？どういうつもりあれ。いや普通に聞いてるだけやん。普通ちゃうやん、そんな喋り方せえへんやん普段。いやだってお前が出す問題俺が知ってるわけないやん。いや俺はネットで調べたようなやつやから誰が知っててもおかしないのよ。ほなネットに載ってないような問題出してよ。出してよ、知ってたら知ってるって言ったらええやん。知ってたら知ってたって言うから、知らんから言ってんねん。出してもらう立場のやつがなんでそんな強気で喋ってきてんねん。疑うんやったらまず手順踏んでから疑えや。手順疑うわやってなんやねん。ネットに載ってないような問題出せよ。何がやねん。疑うんやったら答えろよ。ほんならお前、お公園で読み終えた雑誌をどうしますか。それ俺答えなあかんか。何やねん急に。なあ知らんの丸出しやん。いやええねん、さっきまでいい気をよと答えてたのに何を急に答えなあかんか。どうすんねん雑誌。公園で読み終えた雑誌は公園に捨てる。公園に捨てるね、うん、公園ようなやつにはなりたくないで。勘違いせんといてな。何が公園に捨てたら公園のゴミになるから。いや捨てる言うたよ。俺は近くのコンビニに捨てる。コンビニね。ではなくね、ではなく何やねん、山の奥に捨てる、うん、その顔色見て答え変えんのやめろよお前。山奥ってお前、うん、山奥でええねんな。ほんなら山奥が浮かんだから。ああああな読み終えた雑誌穴は掘ってやで。穴は掘ってちゃんと埋めて元通りにはするで。何がお前つ直感で答えなあかんねや。さっきまで公園で雑誌読んでたのに今山奥で穴掘ってんねん片手で、うん、元通りにはするで。元通りにはするでじゃそれでええねんな。ほんならその上に木も植えて長いね長いねそっちの方がエコやから。何がエコやねん木植えた方が。雑誌なんか何の養分にもなれへんやろそれ。エコな木や。だからだから何エコ木。エコな木やからなんて言ったらいいの。じゃあエコ木。何が答え的にはなんて言おう、山の奥でエコ木する。いや違うやん、公園で読み終えた雑誌をどうしますかって聞いてんの。だから私は山の奥でエコ木する。ごめんなさい、私は山の奥でエコキしてもろてます。それ何の話してんの。今年も今年も私は山の奥でエコキしてもろてます。おかげさまで、おかげさまで私は今年も山の奥でエコキしてもろてます。プロの方に、おかげさまで私はプロの方に今年も山の奥でエコキしてもろてます。エコキってなんやねん。ちょっと一回やめていい。一回もうなしにして。やめろわけのわからん、ごめんなさい、だから山の奥でエコキする。やめろよもう。なんやねんエコキって。山の奥でエコキするで。なあ祈る時になんかこうしてるけどなんやねんなあ。山の奥でエコキするで。エコキするでじゃないねん。公園で読み終えた雑誌が何を表していたかと言います。公園で読み終えた雑誌が何を表していたかと言いますと、老後を迎えたあなたの両親を表していましたということですね。まあだからなんかいろいろしてましたけど、エコキするみたいです。はい。なんで照れてる。もうええわ。どうもでした。ちょっと僕の話になるんですけど、この間ね、うん、あの UFJ に行った時にちょっと恥ずかしい思いしまして。 UFJ で、うん、あのその日からね、うん、ハロウィンナイトっていうイベントが始まってたんですけど、ハロウィン僕それ知らなくて、あのゾンビが出てきた時に一人ほんまにパニックになっちゃったんですよ。 あれ一気に出てくるじゃないですか。ちょっと待って UFJ でゾンビ出てきた。そりゃパニックになるやろうけど、なんでってなるし。あのUSJ やな、ユニバーサルスタジオジャパンね、うん、ああそうやった。 UFJ って銀行やもん。銀行やなんかおかしいなと思って。だから USJ と UFJ を言い間違えちゃったやな、うん、そうそうそう俺じゃない俺
何俺のせいにしてんねん。お前が間違えたんや今。違うよ、お前が UFJ って入ってきたやん。すごいなすりつけ方してるやん。お前が UFJ って言ったんやんか。じゃあそこまで言うんやったら、うん、一旦このことについて冷静に話しようか。いやそこまで大層な話じゃないねんけど、お前が一旦冷静に話しようかって。お前が感情的になってるやん。あ、出たぞ。喧嘩したことないんか。何やこれ。なわけないやんか。ほなな、ちょっと説明してほしいねんけど、なんやねん、もしお前の主張通り USJ と UFJ 言い間違えたんが俺なんやとしたら、俺なんで今こんな堂々と言い返せるわけ。知らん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 。あれやろ、最初とっさに相手のせいにミスをなすりつけてもうて、なんか今引くに引かれへんくなってんねやろ。お前やろそれ。自分の状況喋ってるだけでしょ今。わかるけど。いや違うやん、お前が最初に言う。もう認めたらええやん。認め、言い訳はええって。いや言い訳じゃない。そんなに引っ張ることですかこれ。いやそれやったらお前。いやちょっと待って、ちょっと待って、相手に喋らす前とめっちゃ喋るやん。お前や。いやもうほら、じゃあお客さんに聞こうか。何を。どっちが間違えてたか。いや聞いたらええ、はっきりすやほんなら。ええねんな。ええよ。ほんで間違えてた方100万円払うこと。大丈夫か。余計ごめんなさいって言われへんようになるでよお前。ほんで間違えてた方の親の顔ネットにさらすからな。なんだそれ。それでもええねんな。卑劣やわ。聞くで。いや聞いたらええよ。もう聞くで。お聞いたらいいよ。あ聞くで。うん。もう聞くで。あ聞くで。あ聞くで。全然聞かへん。聞いたら状況悪いの分かってるから全然聞かへんやん。聞いてええかどうかはっきり答えろや。おい聞けやほんなら。それはちゃうやん。何やねんお前。ねえ、キラ、なんだその顔腹立つわ。なあじゃないやん。お客さんは関係ないやん。お前が言うたんや。ここの話やから。だからここの話やから、ここで話を処理しようって言うてんねん。ほらな、じゃあちょっと一旦逆の立場になって考えてみてくれ。なんや逆の立場って。もし俺が謝ってきてたとしたら、もう絶対に許してたと思うで。どういう意味。これマジで。マジでどういう意味。いやだから逆の立場になって考えてみて。逆の、うん、もし俺が謝ってきてたとしたら絶対許してたと思うで。これ登場人物俺おる。やめて、気持ち悪いわこの文章。やめて、もうもし俺が謝ってきてたとしたら、変な文章で直接脳みそに攻撃しようとしてる。軍が考えたやり方がこれ。絶対に許してたと思うで。やめろって、気持ち悪いから。その文章やめろもう。ちょ、もう本題戻るから。じゃあ黙っといて。黙っといてじゃないね。ほんでね、その UFJ のハロウィンナイト行った時、ほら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 。また間違えた。お前だから間違えやすいやつやねん、 USJ と UFJ を。今間違えてた。間違えてんねん。もう認めるわ、ごめん。だ最初からこうやってくれたら無駄な時間。見た見た。今俺間違えてたからすぐ認めてすぐ謝ったやろ。普段俺絶対そうしてんねん、反射的に。っていうことはさっきのはほんまに間違えてないってことや。ここまですることですかこれ。どんな育てられ方さ。でもそう思わ、俺の親ネットにさらせ、ほんなら。いやそう思わへんのかっつってんねん。いやかっつってんねんじゃなくて、いや今俺が喋る場合にかっつってんねん。認めろや、もうこの会話前に進まないから危ないなこれ。怖いやろ、目のとここんなんやられたら。何でも怖いやろ、こうやってやられたら。なんで怖ないの。お互いに謝ってもう終わりにしよう、この話長いわ。なんで俺が謝らなあかんの。俺も歩み寄ったんか、お前も歩み寄ってこいや。俺が歩み寄るだけでお前元の位置から動いてへんやないか。せーので謝ってもう終わりや。何やお前は。はい、もうせーの。ごめん。はいはい、謝れよ。どうもどうもどうも。あれあれ、うちのクラスの確か山内とかいうさえへんやつやな。何してんねんこんなとこで。あ、吉田さん。え、どうしたの急にこんなとこに呼び出して。ええ、私と付き合ってください。ええ、嘘でしょ。いやそれは信じられないよ、吉田さんが俺みたいなやつと付き合いたいだなんて。本気で言ってるの。めちゃめちゃ嬉しいんですけど。うちのクラスの冴えへん男山内が学校一のマドンナ吉田さんから告白された時の練習してる。一人で公園で一人で。え、ちょっと座って話しませんか。何の練習やねんこれ。ちょっと座って話しよっか。どっちでもええやろその言い方は。ちょいと座って
話しまへんか。絶対違うやろそれ。これだ。違うって。変やでその関西弁急に。え？何してんねんこいつ。なんか緊張するね。何？あ、吉田さん。あ、吉田さん。それ何をされた練習やねん。吉田さんに。コブラツイストみたいなのかけられてる。え？あ、吉田さん、急に泣き出してどうしたの？何この展開。え？私には倒さなきゃいけない男がいる？むちゃくちゃな展開や。それいる？その練習本番けえへんで。それ多分分かった。じゃあ俺が吉田さんの代わりにそいつ倒してあげるよ。何やそれ。大丈夫、俺はこう見えて昔周りから般若の山内って呼ばれてたんだ。嘘つけ、お前みたいな眼鏡のさえへんやつが。毎日毎日喧嘩ばっかりしてたよ。ぷにょぷにょやないか。喧嘩してたやつの、いや揺れてる揺れてる、父が揺れてんねん。お前それ敵どこにおる想定やねん。ものすごい近いところで喧嘩してるやん。はぁ、あ、はぁはぁじゃねん。あ、般若入ってる。背中に般若入ってる。般若の山内って呼ばれてたことだけはほんまかも。何あいつ。ていうかさ、何あいつは。さっきからそこで俺の練習ずっと見てるの誰？なんか言いたいことがあるなら出てきて言えよ。バレてたってこと？なんでずっと見てんのなあ。いや、お前に言ってんだよなあ。お前に言ってんだよ。俺も練習やった。何なんだよお前。練習見られてた時の練習やった。おら、見つかったらめちゃくちゃやばいかも。スタンガン持ち歩いてるあいつ、見つかったらビリビリビリってするよっていうこと？見つかったらどうなるか分かったよね。自分から出てきてくれる？どっち？ねえ、お前に言ってんだよ。どっち？分かるだろ？どっち？早く出てこいよ。お前に言ってんだよ。お前に言ってんだよ。練習だった。よかった。見たことないスタンガンの使い方してる。撫でるようにスタンガン使ってる。こうなりたくないなら出てこいよ。やめて。お前に言ってんだぞ。もうやめて。もうわかるだろ。どっち。どっちじゃねえよ。聞こえてる。お前しかいないだろ。目合ってるもん。なあ。目合ってんだ。目合ってるもんな。お前に言ってるから。わかるだろ。なあ。お前なんだ。お前。なあ。お前に言ってんだ。耐えたさあ、ということでお疲れ様でした。はい、告白の練習のコントでしたね。時間何分でした？やっぱその年数経ても4分ぐらいに仕上がってるもんやな。キングオブコント仕上がりしてるからね。そうやな、うん、してるもんやね。いやこれは、うん、なんやろ、最後まで諦めないという気持ちが生み出したコントというイメージがあって、この年、うん、さあキングオブコントで、うん、ウェットスーツのネタをしようってなってた年なんですよ、はい、ただもう一本がなくて、うん、でウェットスーツはいけると思うねんけどなという状態で、準決勝のほんまに1週間前か10日前ぐらいかな、うん、10日前ぐらいに単独ライブがあって、うん、そこで作ったネタなんですね、うん、もうちょい前かもわからんけど結構ギリギリやったやん。キンキンやってな。だからなんか準決勝あるから、うん、単独ライブでやったネタは間に合わないだろうなと思いながら単独ライブしたんですけど、感触が良かったからこれ準決勝間に合わせれるんちゃうかっていうので、ちょっと直しただけですぐこの形になっていけたんですよね。なんかもう一本なあってんな、あのウェットスーツともう一本なんかやる予定かな、これかなっていうのがあったんですけど、それをもう急遽捨ててこっちにしたんやったな、うん、バーベキューのネタかなんかやったっけ。バーベキューかな、なんかやろうって言ったな、うんうん、いやなんか単独でやった時に
多分20分ぐらいやったのかな、そうそうそう、このコント。そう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 、20分ぐらいずっとやって、でもずっと受けてる感じやったから、うん、これは4分にしたら相当いいなという感じでしたね。そうそうそう、そうやね。いや、なんかすごい思い出深い。キングオブコントもこれを1本目にやっての2本目ウェットスーツやったから多分優勝できたんですよ。ほんま運ですね。だから、うん、逆やったら優勝できてなかったと思う。この順番 で出番順もめちゃめちゃいい出番順で僕ら出させてもらった。3番目やったかな、4番目かな、3番目かな。そう、どっちか。全てが噛み合った。そうじゃないとやっぱ優勝ってできないんですよ、大会での。これがもう本当になんやろ、どこでやってもこれ受けたよ。営業先とかでやっても受けたし、ね、うん、若手あの漫才劇場とかでやっても受けるし、うん、こう全部に対応した絶対受けるネタやったんで。だから本当公民館での営業とかは基本的に漫才するんですよ、うん、やっぱお客さんともこう喋れるし、漫才やったら、はい、コントやったらこっち入り込むから無理なんですけど、キングオブコント前はほんまにずっと営業先でもコントやっててあのおじいちゃんおばあちゃんの前でもうコントやってたから、うん、ちょっとポカンとしてる時もあったけどね、うんうん、その中でもまあ感触は良かったっていう感じだな。おじいちゃんおばあちゃんの前でウェットスーツのネタやった時はもうとんでもなくポカンとしてた、膝の心配しかしてなかったお年寄りはそうだから、その時はね、そうそう、キングオブコントの直前最後にかけた舞台が、うん、安野公民館やった公民館、高槻かマス安かなんかちょっと離れた場所の会館でして、ずる滑りして行ってんな。そう、ウエットスーツ着てたよね。だからもうこれが1本目で跳ねなかったら優勝は無理だなと思ってたんですけど、1本目めちゃくちゃ高得点で、うんうんうん、そこで一気に流れに乗って、うん、あれが賞レースの勝ち方だっていうのをね、 GAG に分かってほしいですチャンネル登録お願いします。言うたるな、勉強してるって GAG もこうやって1本目弾みつけていくんだぞっていう。なんかこの間も GAG が M1 の準々決勝か、うん、あ負けたやん、うん、敗退してしまった後に会って、うん、福井に残念やったなって言ったら、すぐにあのネタを見た山内さんから、うん、あのダメ出しの LINE いただきましたって言ってた体育の時間に斎藤の給食費がなくなった、それ俺が犯人や思てクラスのみんなが言うとったやないか。お前もそう思ってんねやろ。先生は疑ってない。どうせ疑ってんねやろ。疑ってない。先生はお前がやったと確信してる。確信してる、確信して変な意味じゃなくて、変な意味じゃなくてな。どういう意味やねほんなら。変な意味じゃなくて言ってるやん、確信してって変な意味以外ないやろそれ。一回戻って話そう。戻らへん言うてんねん。犯人家、濱家。おい、濱家に犯人が入ってきてんねん。濱家戻るぞ。戻らへん言うてんねん、帰るお前。みんなはお前がやったと疑ってるかもしれないが、ああ先生はちゃんと分かってる。お前はやってない。やってない言うてんねん。お前の中の悪い心がやってしまう。やってない。やってない。やってない言うてるやろお前。変な意味じゃない。変な意味じゃないから。変な意味やねお前さっき言うてんの。とりあえず戻るぞ。戻らへん言うてんねん。戻るぞ。触んな。戻るぞ。触んなっつってんねん。信じてんねやろ俺のこと結局。信じてます。いや信じてないからこんなことなってんねやろお前。信じてます。クラスのみんな同様俺のこと疑ってんねやろ。先生はお前のこと信じてます。それやめよ。なんやねんそれ、どういうつもりやねん信じてますっていうの。いいから戻ろ。戻らへんつってんねん、触んな。甘いや、わかるぞ。いや気持ち悪いねお前、男がついてこんない気持ち悪い。お前の気持ちはわかるけど、うん、な、うん、探してる、探してるやん給食費。戻ろ。戻らへんつってんねん。とにかく戻ろ。気持ち悪いなお前。変な意味じゃなくて戻ろ。変な意味って何やねんさっきから言ってるやつ。いいから戻るぞ。戻らへん言うてんねん。分かるだろ、戻って話しよう。触んな。戻るぞ。戻らへん。先生の気持ちが分かんないのか。何やねん急に。戻ってちゃんと話するぞ。戻らへんつってんねん、この分からずやが。体育の時間何してた？疑ってるやないか。ありがたい。
何してんねんこんなとこで。あ、吉田さん。え、どうしたの急にこんなとこに呼び出して。ええ、私と付き合ってください。いやいや嘘でしょ、そりゃ信じられないよ。吉田さんが俺みたいなやつと付き合いたいだなんて。え、本気で言ってるの？めちゃくちゃ嬉しいんですけど。学校一冴えない男山内が学校一のマドンナ吉田さんから告白された時の練習してる。公園で一人で。え、少し座って話しませんか？何の練習やねんこれ。ちょっと座って話しよっか。どっちでもええってそんな。ちょいと座って話しまへんか。どないなってんの？なんで急にそんなコテコテの関西弁喋ってんねん。これだ。それちゃうよ。これだじゃない、変な感じになるよそれ。なんやねんこいつ気持ち悪い。緊張するね。いや誰もおらへんやん。え、え、何吉田さん。え、あ、吉田さん、何吉田さん、吉田さん、吉田さん。それ何された時の練習や。コブラツイストでもかけられてんのか吉田さんにそれ。なんやねんこいつさっきから。っていうかさ、さっきからそこで俺の練習ずっと見てるの誰？え、なんか言いたいことがあるなら出てきて言えよ。え、お前に言ってんだよ。いや、おい出てこいよ。そのいやお前だよなあ、お前に言ってんだよ。俺じゃなかった。練習見つかった時の練習してる。誰だよお前。俺に言われてんのかと思ってた。あ、え、見つかったらめちゃめちゃヤバいかも。スタンガン持ち歩いてる。見つかったらめちゃめちゃヤバいことになるかもしれへん。見つかったらどうなるか分かったよね。だから出てきてくれる？どっち？自分から出てきたら何にもしないから出てこいよ。めちゃくちゃ怖い。なあ早く出てこいよ。どっち？おい、どっち？お前に言ってんだよ。どっち？お前に言ってんだよ。練習見つかった時の練習、見つかった時の練習してた。ほら。見たことないスタンガンの使い方してる。スタンガンの新しい可能性見出してる。こうなりたくないなら出てこいよ。もうやめて。ずっとお前に言ってんだぞ。もうやめて。もうわかるよな。これも練習のはず。練習じゃねえよ。聞こえてる。お前に言ってんだよ。目合ってる気するもん。もう目合ってんだろ。お前に言ってんだからさ。目合ってる気するもん。分かるだろ。お前に言ってんだろ。お前に言ってんだぞ。分かるだろ。目合ってる。お前に言ってんだろ。かまいたちのお二人です。今からホームルームを始めるが、その前にみんなに残念なお知らせがある。斉藤の給食費がなくなった。え、まあ、斉藤の不注意でどこかに落としただけかもしれないが、この中の誰かが取ってしまった、そういう可能性もある。本当にないのかよ斉藤先生。この事件を表沙汰にする気もないし、犯人探しをするつもりもない。だからみんな正直に答えてほしい。全員顔伏せろ。いないよな、うちのクラスにそんなやついないよな。もしこの中に給食費を盗んだやつがいるなら正直に手を挙げろ。よし、よし、みんな顔挙げろ。いたんですか？この中に斉藤の給食費取ったやつがいたんですか？いたんなら名前言ってください。斉藤がかわいそすぎます。いや、犯人探しをするつもりはないとは言ったけどだな先生。そしてもう一つ、昨日体育館の窓ガラスが割られていた。え、その時間体育をしていたのはうちのクラスだけだったそうだ。おい、じゃあうちのクラスのやつじゃねえかよ。おい、いんのかよ、うちのクラスにヤンキー気取りのクソ野郎がいんのかよ。山内、
先生、警察呼んでください。山内、指紋調べれば分かるはずです。窓ガラスに残った指紋を。山内、犯人探しをするつもりはないんだ。全員顔せろ。先生のその優しさがクラスの輪壊してますよ。もしこの中に窓ガラスを割ったやつがいるなら正直に手を挙げろ。なんで持ってきてんの。どういうつもり。よし、顔上げろ。先生いたんですか。この中にヤンキー気取りのクソ野郎がいたんですか。そして最後に先生、保健室の陽子先生のパンストが盗まれた。え、思春期のみんななら興味があるかもしれないが、やってはいけないことだ。おい、もう変態じゃねえかよ。陽子先生のパンストなんか盗んでどうすんだよ。山内、こんなこと言いたくねえけど、陽子先生もう60歳だぜ。やめろ山内。何する気だよ山内。先生、俺このクラスもう嫌です。顔を伏せろ。もう無理です。全員顔を伏せろ。おかしいよ、うちのクラスおかしいよ。もしこの中に陽子先何がしたい。待ちました。すいません、本日はどのような感じにしましょうか。え、あのヘアスタイルどんな感じにしましょうかね。あ、どんな感じにしましょうかねじゃなくて、僕を見てもらってどういうヘアスタイルが似合うかをまず提案してもらっていいですか。僕がですか。はい、それ聞いた上で僕が自分の意見を提案します。僕が提案するんですか。はい、え、そのカットする代金に、はい、そのデザイン料みたいなんて含まれてますよね。いや、まあデザイン料、そうですね。お客さんが提案しないといけないんですか。他の美容室では美容師さんが提案してきてくれたりしたんで、いや、デザイン料が含まれてると思ってるんですよ。でもしデザイン料が含まれてるとしたら、僕がデザインを提案した場合、そのデザイン料分のカット代金は返ってくるんですか。来ないですよね。じゃあ提案してほしいんです。じゃあ、サイドの方をちょっと短くしてトップをボリューム出す感じとかどうですかね。嫌です。そうですか。どうしましょうかね。じゃあ、え、サイドを、はい、サイドをちょっと短くしようかなと思ったんです、うん、でそれが嫌です。サイドはある程度残してほしいです。あ、じゃあサイドはある程度残しましょう。はい、でトップボリューム出る感じがちょっと嫌なんですよね。そうです。はいはいはい、どうしましょうかね。ボリューム出る感じは嫌です。じゃあボリューム出ない軽い感じでいかせていただきましょうかね。はい、じゃあサイドもあんまり短くせず、うん、上は軽い感じでいかせていただくんですね、うん、はい、それでよろしかったでしょうかね。それ自分の意見入ってへんやん。いや、自分の意見それ自分のデザイン入ってへんやん。まあ、お客さん、俺が提案して、ね、はい、いや、お客さんそう言いますけど実際髪型はこうした方がいいですよっていうのないの。それがサイドを短くしてトップにボリュームを持たせるという形。それ嫌です。いや、自分の意見ないやん。な、俺がしてって言うたら全部すんの。いや、お客さん、いや、ほな俺が丸刈りにして前髪30本ぐらいだけ残して、ここなんかナイキのロゴみたいにしたいんですけど言うたらすんの。止めるやろ普通。止めなあかんやろそんなんされたら。なあ、そやろ。ほな言わなあかんやんけお前。ほんで俺文句言うてんねんか、前来いよお前。俺ちょっと後ろ向いてるから痛いやんけ君が。前来いよお前。前来て謝れよお前。おい、真後ろ行ってるやんけお前。前来いよこら。お前舐めてんなもう。いや、ちょっと、おい、おい、おい。何にするつもりですか。もう自分で切るわ。何じゃこの客。
めっちゃ暇やな。暇んちゅうやな。で、28でね、ちょっと遅いんですけどね。遅いな。でも初めてのことやからね、わからんこととか困ること多いんですよ。うん。それやって俺に相談してや。なんでお前に相談せなの。いや、俺ずっと一人暮らしてるし、そういうのわかるやん。いや、わかるかもしらんけど、相方にあんまそんな相談せえへん。いや、相談せえよ。いや、まあだからなんか今度あったらほんなら相談させてもらおう。相談せえよ、お前。するやろ、普通。なんかあったら相談させてもらうわ、だから。相談せえって、お前。今度なんかあったら相談させてもらう。全然相談していいのに。いや、だからなんかあったら。相談せえって、お前。なんか。相談するから。いや、だからなんやねん、お前。なんやねん。なんかあったら相談する言うてるやん。ほな、ちょっと待って。なんやねん。相談。なんやねん。なんでそんな相談してほしいねん、お前。絶対相談した方がいい。なんかあったら相談する言うてるやんか。いや、今なんか不安なことないもん。いや、まあ、強いて言うならな、ほな、住んだ場所が堀江っていうところやねんけどな、治安とか大丈夫かな、ぐらい。堀江か。え、わかんの。いや、俺も一人暮らしの家決めるときに、不動産の人と結構回ったけど、堀江らへんちょっと治安悪なってきてるって言うててんな。最悪や、俺も家借りてもうたで。まあ、でも言うてたで。不動産の人が。いや、俺が。お前かどういう状況やね、不動産の人と二人で回ってんのね。お前がこの辺治安悪いですよって。いや、どういう状況や、ね、でもほんまに堀江らへん悪なってきてんねんって。いや、それはおしゃれな街のイメージあるで、でも。いや、でもこないだもな、あの駐輪場に止めてある自転車を、急にうわー言うて蹴って、で、そのチャリバー放り投げて、で、そんなんしてたらもう見てまうよ。見てまうよ、そら。そうやったら見てる人に向かって、何見とんねん、うらー、だいぶやばいやつや。俺が。だいぶやばいやつや。だいぶやばいやつや。大丈夫か、大丈夫か、あかんで、ね、タレントがそんな人目のつくとこで。だから堀江らへんかなり治安悪なって。お前が治安下げてる、お前が堀江の治安下げてるから。今堀江はどうでしょう。いや、どうでしょうじゃなくて、おすすめ、山内さえ気をつければ大丈夫でしょ、それは。あ、そうなの、大丈夫、相談乗ってくれるのちゃうの。いや、相談乗るよ、だからもっと相談せえって。いや、どうちゃんと聞いてよ、乗りたいから。いや、こっちでやる。なんでおらん方にやんねん、これ。おる方にやんねん、これ。やめて。一人暮らしって、寂しいから。いや、話進めてるやん。方がええ、いや、彼女は作ったらいい、簡単にできるもんじゃない、彼女なんか。まあまあ、そうやけど。そうやろ、作った方がいい。できたらできたらな、堀江なんかおせえのとかがデートはしたいけどさ。それはちょっと気をつけた方がいい。なんで。いや、でも、堀江って、若い人多いやん。多いよ。で、みんなツイッターしてる。今ツイッターしてるんですよ、だから、かまいたちの思んない方。誰が思んない方や。女と歩いてたとか書きよん。それは困りますよ。俺が。何してんの、しようもない、しょうもない。お前がやろ？何の得もない、こんなことしても。お前どの立場で喋ってんの今。メカニズムどうなってんの頭の。どうしようもない、こんなことされたら。やめて、その最後に俺がとか俺はとかつけんの。ふざけてるやん。もう相談乗っていりません。大丈夫？何その態度？それが相談乗ってもらってるもんの態度か？じゃ無理やり相談してって言うてきて、俺何も言うてんや、別に。なんでその口は？なんでその口は？もう完全な逆ギレやな。じゃあお前やん、逆ギレ。逆ギレってやん。完全な逆ギレ。逆ギレお前やん。だから俺が。何の話やねん、これ。これ逆ギレやろ。え、ね、ちゃうんか、逆ギレちゃうんか。これ逆ギレやろ。だから言うてんねん。どういう状況今これ。ほんで、寂しかったらペット買った方がいい。な。まだ話続ける気？ペット。聞かへんで、ペット買え。買わへんで。ペット買うの大変やで。どういう状況これ。トイレ。何もしつけしても、ストレス溜まったら、急にトイレじゃないとこで、うんこすんねん。な。で、よう分かってないから、そのうんこの上に座って、にゃー、にゃーとか言うからな。お前がやろ？猫や！猫か。なんで俺がそんなことすんねん。ずっと俺が言うてたから。いや、お前、見たことあんのか？何が？お前、見たことあんのか？俺が、ストレス溜まって、トイレ以外のところでうんこして、よう分からずその上座って、にゃー、にゃー。見たことないよ。見たことないけど。舐めんなよ、お前、俺のこと。舐めんなよって何やん。何の話やねん、これ。いや、わかるやろ。わからへん言うてんの。いや、今これどっちが悪いねん。俺や！どういうわけですか。ありがとうございます。まぁ、2018年もね、いろいろ。限定！何それ。何ちゃんどんごん限定。あなたが好きです！いつまでも嫌いでいてほしいから。ちょ。あなたが好きだから好きだからとか。何やねん、これ。なんやねんこれ、おいなあ、なんでならして、お前あなたが好きです、ちゃんどんごん、お前裸が好きです、変態やないか、お前変態やないか、それやったら魚が好きです、知らんやん、食えや、ほんなら明日がイブです、イブちゃうやん、終わったやん、イブ、嘘ついたやんか、お前私は犬です、どこが犬な、お前
どこに犬の要素が入ってんねん、お前の。何もじもじしてんねん、おい。あそこが変です。病院行け、ほんならお前。病院で違和感あんねやったら。いつまでも我慢してられないから。行けや、ほんなら。あそこが変だから。病院行けや、ほんなら。何やねん、お前、おかしいこと。どこに直すねん、もうやな。どうもありがとうございました。濱家、教室に戻ろう。戻らへん言うてんねん。あれ、あいつ確かうちの学校の確か山内とかいうさえへんやつやな。何してんねん、公園で一人で。あ、吉田さん。え、どうしたの、急にこんなとこ呼び出して。ええ、私と付き合ってください。え、いや嘘でしょ。それは信じられないよ、吉田さんが俺みたいなやつと付き合いたいなんて。本気で言ってるの？めちゃめちゃ嬉しいんですけど。学校一冴えない男山内が学校一のマドンナ吉田さんから告白された時の練習してる。公園で一人で。え、少しだけ座って話しませんか？何の練習やねんこれ。ちょっと座って話しよっか。どっちでもええやろ、そんな細かい。ちょいと座って話しまへんか。絶対ちゃうやん。なんでそんな急にコテコテの関西弁やの。これだ。違うよ、それじゃないよ。変な感じになるで、それ本番でやったら。え、緊張するね。何やこいつは。え、何、吉田さん。あ、吉田さん、あ、吉田さん、吉田さん。何された時の練習やん、これ。コブラツイストでもされてんのか、吉田さんに。意味ないやろ、そんな練習しても。どうしたの、吉田さん、急に泣き出して。何やその展開。え、私には倒さなきゃならない男がいる？どんな設定やねん。どういう設定それは。じゃあ俺が吉田さんの代わりにそいつ倒してくるよ。どう展開していくつもりやねんこいつ。やめて、無茶はしないで。心配いらないよ。なんでここだけ一人で二役やねん。統一せ。実は俺こう見えて昔周りから般若の山内って呼ばれてたんだ。なんやそのあだ名。子供がつけられるあだ名ちゃうやろそれ。毎日毎日喧嘩ばっかりしてたよ。ふにょふにょやないか。喧嘩してきたやつの体つきちゃうやろそれ。父が弾みまくっとるから。なんやそのパンチ。あえてここにおらな成立せえへんやろそれ。どんな喧嘩してんねんおい。何が般若の山内や。お前は般若入ってる。般若の山内はほんまなんかな。般若の山内が本当の可能性出てきた。っていうかさ、さっきからそこで俺の練習ずっと見てる人誰？え？いや、なんか文句あるんだったら出てきて言ってよ。いや、なんで隠れてんの？気づいてた。いや、お前に言ってんだよ。おい、お前に言ってんだよ。これも練習やった。おい、びっくりした。誰だよお前。練習見つかった時の練習してる。うわ、あー怖い。え？見つかったら相当ヤバいかも。あいつ見つけたらこんなことするつもりじゃん。すごい怖いねんけど。見つかったらどうなるか分かったよね。だから自分から出てきてくれる。そしたら何にもしないから。どっち。お前に言ってんだよ。怖い。出てこいよ。隠れてるつもり。どっち。いや丸見えなんだけど。いやお前に言ってんだよ。怖いです。お前に言ってんだよ。うわ、練習見つかった時の練習、見つかった時の練習してる。見たことない使い方してる。こうなりたくないなら出てこいよ。やめて、もうこのループやめて。お前にずっと言ってんだぞ。お前に言ってんだ、出てこい。これも練習のはず。練習じゃねえよ。聞こえてる。お前に言ってんの。目合ってる気するもん。いや目合ってる。いやお前に言ってんの。出てこい。目合ってる気する。お前に言ってるもんだ。分かる。お前目合ってる。お前どうされた。佐藤が死んだ。クラスです。遅くなりましてすいません。お待たせいたしました。めちゃめちゃ、おうおう、俺まだお店予約してないねんけど、近くの居酒屋ともどこでもええやん。もうどこでもええんちゃう。あ、じゃあさっきネットであったからちょっと予約しとく。とりあえずこの辺集まるようにみんなに言うとくわ、うん、はいはい。
辺に。あ、もしもし、山内です。名前言わんでやろ、そんな。はい。言えちゃうね。はい。あ、すいません。あの、今から行きたいんですけども、お店行けますでしょうか。はい。あ、人数は、5人、5人。5名です。はい。この辺に集合。あ、大学生です。はい。あ、みんな大学生です。はい。聞かれる？そんなこと。いや、文系です。聞かれる？はい。居酒屋の予約で学部聞かれる？はい。はい、あ、みんな仲良しです。聞かれる？はい。え、なんて聞かれたん？はいはいはい。ご用意できる席相当狭いですけど、仲良しじゃないときついですよみたいなこと言われたと思って。はい。あ、絵は167センチです。聞かれる？はい。なんて聞かれたん？はい。ご用意できる席相当天井低いですけど、大柄な方大丈夫ですかねみたいなこと聞かれたってこと。はいは今75キロあります。聞かれる、はい、居酒屋の役で身長と体重聞かれる、はい、そうですね、最近ちょっとやばいですね。言われる、はい。その身長にその体重やったらちょっと太ってますね、はい、みたいなこと言われてない？はい、わかりました。野菜から取るようにします。言われる、はい。ちょっとお前、それお前居酒屋かそれ電話かけてるの、はい、言われる。あ、なあ、すいません、すいません、あの日本語でお願いします。なんで、はい、あ、なんで急にそんなことなんの？はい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 。なあ、あ、彼女は今はいないですね。聞かれる？はい、はい、居酒屋の予約で彼女いてありますね。聞かれるそれ？そうですね、10年ぐらい。はい。いや、10年ぐらいじゃなくて、あ、今はじゃないですね、すいません。はい、10年やったらずっとですよね。ごめんなさい、はい、今はじゃないです。いや、それ何聞かれてんのか知らんけど、はい、ずっとです。なあ、すいません、今はって言っちゃいましたけど、あ、ごめんなさ い、 いや、あ、分かりました。あの、私は今はではなく、ずっと彼女がおりません。そんな詰められるかな？詰められる？今はって言うんだけど、それやったらだいぶ前から彼女いないですよねって詰められる？居酒屋のやつそれ。すいませんでした。大丈夫？はい。大丈夫？なあ。あの、もうずっとおれへんから慣れてる。それじゃないの。彼女おらんの大丈夫って今言って、はい、居酒屋か？最近確かにいいことないです。おい、ちょっと変われ、一回。はい。おい。いや、なんか不幸が続いてるなっていう感覚はあります。何の話してんの、今。はい。居酒屋の店員と。ほんまですか？え、ほんまにその壺買ったら人生変わるんですか？あかんあかんあかん、買います。買いますじゃないねん、はい、いらん。一個でいいです。いらん、おい、はい、なあ、はい、居酒屋のやつ切れ、おい、はい、切れ一回。はい、切れ切れ。あ、わかりました、わかりました、切れ。やっぱりできないです。殴れ言われてない。はい、横のうるさいやつ、殴れ言われてない。友達なんです、すいません。居酒屋の店員に、はい、え、え、え、いないじゃないですか。なんて言われた。おー、そうこうしてる間に今あなたの後ろにみたいなこと言われた、今。びっくりした。なあ。はい、あ、できます。はい。な、ちょっと、おい。Every, my love, we, we.健介さんのモノマネってできますかって聞かれてるぞ、これ。おい、はい、おい、切れ。あ、できると思います。お連れさんもできますかって聞かれてる、今。はい、できへんし、せえへんし。はい。切れ。おい、居酒屋か、はい、ほんまに居酒屋か、聞け、それ。居酒屋か。あ、すいません、あの、そちら、居酒屋でやってますよね。あ、違うんですか。あ、すいません。それ。あ、そうなんですか、すいません、間違えてました。失礼します。居酒屋じゃなかったわ。おかしい思てん、それ。ケーキ屋さんやった。それでもおかしいやん。こんなとこにいたのか。もしもし。はい。Thank you.
ー。